今回は頬の位置を上げてほうれい線を消して若返る方法をお伝えしていきたいと思います。いつも動画を見ていただき本当にありがとうございます。炭酸生態のアンチです。今回も健康に関するアイデアとかアンチエイジングの有益な情報をあなたにお届けしたいと思います。はい、今日はですね、頬の位置を上げるということですね。このセルフケアなんですけども、まあ、結構ですね、やっぱ年齢とともに筋肉がこう下がってきたりだったりとか、ほうれい線が深く入ってきたりとかね、こう顔がたるんでしまうという方は非常に、悩みの種だと思うんですけども、今回は、この小鼻の横の筋肉を上に上げることによってほうれい線が薄くなって、しかも目の下のたるみまで改善するというですね、とっておきの方法ですね、新たにお伝えしたいと思います。で、結構やっぱりね、この頬のこのトップ頬の位置が下がっちゃうとですね、こう下がるとやっぱこの、ね、この下にたるんでくるじゃないですか。たるむことによってほうれい線のシワができたりとか、ここのブルドッグ顔とかですね、そういう原因にもなってくるんですね。ということで、この小鼻の横の筋肉っていうのがですね、この上唇を上げるためのこの筋肉に関係してくるんです。で、ここの筋肉を上に上げる、引き上げることによってほうれい線を消すっていう方法なんですけども、結構簡単にできるんでぜひやってほしいと思います。で、今回もいつもこれ使っている炭酸生態スプレー、これを使いながらですね、セルフ受けをしていきたいと思います。で、これを使うのはですね、炭酸がですね、毛細血管を拡張させるというですね、その効果を利用してですね、こう固まっている凝り固まっている筋肉、血液の循環が悪い筋肉に、血液が流れやすくするための、まあ、サポートするようなスプレーなんですけど、顔に1周2周かけてみてください。で、かけることでもこの瞬間でですね、皮膚から炭酸が染み込んでですね、毛細血管を拡張したりとか、リンパの流れもですね、こう向上させてくれます。で、それをすることによってセルフケアの質がですね、ぐんぐんこう上がっていきますので、ぜひですね、使って興味ある方はね、コメント欄概要欄見てもらっていいかなと思うんですけども、もしなければですね、美容液乳液、あなたの使っているテンションの上がる美容液乳液使ってみてください。はい、まあ、こんな感じでちょっとね、前振りしちゃいましたけども、まず人差し指か中指で、やってください。僕は中指でやりたいと思うんですけども、まずチェックですね。この押さえた時にこの唇が上に上がるかなんですけども、これ結構見つけにくい方も中におられるんですね。で、僕はですね、この小鼻の横でグッと上げたら、こう上がってるのが若干なんで、もう少し下でアプローチしようかなと。その鼻のこの穴の横のこの小鼻のここですね、ここら辺で行ってみたいと思います。グッと押さえて上に上げる。あ、上がりましたね。で、ここが僕のですね、このポイントだという感じで僕は押さえていきたいと思うんですけども、で、これはあなたもですね、ここら辺を押さえながらチェックしてください。あんまり上がって、上唇が上がってない時にやるとですね、あまり効果が出ないんで、しっかり押さえて上に上がるところ、こういう感じでね、上がってるところをですね、見つけてください。で、これが一番のポイントです。で、あとは力加減はですね、グッと押さえる、その力強く押さえることもなく、押さえて上に上げるだけなんで、非常にシンプルで簡単です。で、あとですね、凝ってる方は痛いとか、ちょっと痛って思うかもしれないんですけど、それやっていくうちに、ね、緩んできますんで、ぜひやってほしいと思います。で、右のね、頬から右の方がいきたいと思うんですけど、ここの筋肉、まあ、今はあんま変わらないんですけど、ちょっとこれを釣り上げていきたいと思うんですけども、この小鼻でまず右からやっていきますね。グッと押さえて上に上げて、こんな感じで、はい、で、これでですね、10秒キープです。よーい、スタート。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 はい、 OK です。はい、 OK、鼻が上がっちゃいましたよね。鼻がかなり上がってきてるんですけど、これをね、3セットやってください。はい、行きます。小鼻でグッと押さえて上になります。はい、よーい、スタート。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 はい、 OK です。で、これもね、10秒やるときにちょっとインターバルをね、置いてもらいながらやってもらっていいかなと思うんですけども、かなりこっちの方ね、鼻の穴がこう上に浮くような感じで、だいぶ上に上がってきましたね。で、いきます。ラスト10回、いきます。10秒いきます。はい、グッと押さえて上に上げます。上に上げてくださいね。はい、いきます。はい、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 はい、 OK です。ありがとうございます。まず僕右側だけやったんですけども、こう触った瞬間ですね、だいぶ上に上がってる感じがしますね。こう上がることによってほうれい線が薄くなって、目のこのたるみですね、
こう下がってきているところで下がってきてほうれい線ができちゃうんで、これを上げることでほうれい線が薄くなって頬が位置が上がるんですね。頬の位置が上がるっていうことはやはりですね、見た目年齢も若返るわけなんですね。こう離れていくとだいぶちゃいますよね、この高さですね。はい、これをですね、このままでは僕もね顔が歪んじゃうんで左側もやっていきたいと思います。はい、こっち小鼻のちょっと確認しますね。一緒にやっていきましょう。こういう感じですね、上がりました。でここですね、グッと押さえて上に上げてください。はい、いきます。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、 OK です。でこれ結構ね、凝ってる方はいたと思うかもしれないんですけども、そんなに言うほど痛くないと思います。痛気持ちいいぐらいだったら全然 OK なんで、やってみてください。はい、いきます。押さえて上ですよ。はい、いきます。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、 OK です。いいですね。はい、だいぶ鼻の高さも整ってきましたね。よかったです。はい、ラストですね。もう一回10秒いってみたいと思います。はい、グッと押さえて上です。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK、ありがとうございます。お疲れ様です。今回のセルフギャは結構シンプルで簡単にできます。でここが上に上がることによってこの口角も上がるんですね。口角も上がるし、ほうれい線が薄くなって、しかも目のたるみっていうのも改善されていきます。でプラスここが下がってくるところっていうのはこのたるみですよね。ここはブルドッグ顔とよく言われるんですけど、そのここの、ね、たるみも、ね、改善していきますんで、ぜひやってみてください。で最後ね、こう上げた時に最後こうお化粧とかね、お化粧水とか塗った後はこういう感じで包み込むようにして、グッと中に押して10秒キープでもしておいてください。そうするとですね、この筋肉が今上がった状態を維持キープできますんで、グッと押さえて上に上げてください。でこれも10秒。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、こんな感じですね。今日のセルフケア終わっていきたいと思います。またね、この動画良かったなと思ったらいいねのボタンをぜひよろしくお願いします。またチャンネル登録もお願いします。ではまたですね、次回お会いしましょう。さよなら。